これでわかるヴィンセント・ヴァン・ゴッホ。1853年、オランダ南部のズンデルトに生まれる。父はプロテスタントの牧師で、ゴッホも信仰心が厚かったそうです。小さい頃のゴッホは癇癪持ちで、両親や家政婦から兄弟の中でもとりわけ扱いにくいこと見られていたそうです。1869年、画商グーピル商会に勤め始め、ハーグ、ロンドン、パリで働く。グーピル商会はパリに本店を、ハーグ、ブリュッセル、ロンドンに支店を置く大美術商です。ロンドン支店勤務の時、下宿先の娘ウージェニーに恋をするのですが、彼女には婚約者がおり失恋します。それを引きずり、仕事に身が入らなくなります。1875年、パリ本店に転勤となりますが、1876年、商会を解雇されます。22歳の時でした。その後、イギリスで教師として働いたり、オランダの書店で働いたりしているうちに、聖職者を目指すようになります。1877年、アムステルダムで神学部の受験勉強を始めるが挫折。しかしその宗教の道を諦められず、伝道師学校に入ります。ですが、伝道師の資格を取ることができませんでした。それならばと、ベルギーの炭鉱地帯で勝手に伝道師の活動を行います。その活動が伝道師委員会に認められるのですが、活動が熱心すぎて半年後には却下されます。ゴッホの激しい性格は他の人からは常に過度に移り、危険視されたのでした。1880年、絵を勉強しようとして突然ブリュッセルに出て行きます。その後いろんな場所に移りますが、ここから先は生涯弟のテオの仕送りで生活をします。2人は手紙で頻繁にコミュニケーションを行うようになりました。ブリュッセルに住むことによる経済的な問題が大きかったため、1881年、エッテンの実家に戻り、田園風景や近くの農夫たちを素材に素描や水彩画を描きます。1882年、ハーグに住み始め、オランダ写実主義ハーグ派の担い手であったモーブを頼る。モーブはゴッホに油絵と水彩画の指導やアトリエを借りるための資金を貸し出すなど親身になって面倒を見ました。しかしモーブは次第によそよとしい態度を取るようになり、ゴッホから離れていきます。この頃ゴッホはモデルで元娼婦のシーンとその子供たちと1年半を共に過ごしています。ゴッホ美術館主任研究員メーデンドーフ氏はこれを家族ごっこと表現しています。この交際の後、ゴッホは多くの女性と付き合いましたが、うまくいかず長続きしなかったと言われています。また、メーデンドーフは、彼が本当に求めていたのは妻と子供だったが、実現することはなかったとも言っております。ゴッホの初期作品の大半は、貧しい農民の生活を描いた暗い色調の絵が多く、この頃は後期作品で見られるような鮮やかな色使いはほとんど見られていません。入念で制作したジャガイモを食べる人々はこの時代の主要作品です。ゴッホが最も称賛した画家はミレーでした。宗教的な主題を直接書くのではなく、働く農民に尊厳を与えるその手法は聖書の世界に深く関わっていると考えたから。1886年、テオを頼ってパリに移り、印象派や新印象派の影響を受けた新しい色調の絵を描くようになる。そこで前期印象派に反発する前衛芸術家のエミール・ベナールやポール・ゴーギャン、ジョルジュ・スーラらの新印象派と出会い、大きな影響を受けます。彼らと出会ったことでゴッホの作品に新しい手法が取り入れられたんですね。1888年、フランス南部のアルルの黄色い家で画家仲間のゴーギャンと共同生活を始める。ゴーギャンにはテオがお金を渡して説得していたそうです。この頃、ゴッホの代表的な絵画で見られる作風に変化します。しかし、ゴッホの精神状態は悪化、妄想で苦しみ始めます。ゴッホは健康を無視し、過剰なアルコールの摂取や不節制な生活をしていたといいます。また、梅毒を患っており、症状の末期である痴呆性脳性麻痺に移行していた時期でもあると言われています。
ゴーギャンにゴッホの自画像の耳がおかしいと言われ、ゴッホは自分の耳の一部を切り落とします。いわゆる耳切り事件ですね。有名ですね。さらにその肉片を封筒に包み、お気に入りの娼婦レイチェルに渡しました。ホラーですね。ゴーギャンは去り、ゴッホはサンレミにある精神病院で過ごすことになります。弟テオに子供ができる。もうこれ以上テオに負担をかけられないと考えます。パリ近郊のオーベルジュに移り、画家でホメオパシー医師のポール・ガジェの下で治療を受ける。しかし、うつ病は深刻化していき、1890年7月27日、拳銃で自分の胸を撃ち、29時間後に死去。この自殺説ですが、いくつか怪しい点もあります。1、右利きのゴッホが左腹部を拳銃で撃つことは非常に困難。2、ゴッホの手に火傷や火薬の燃えかすが残っていた記録がない。3、傷の状態からある程度離れた距離から発砲されているようである。一つの説では、近所に住む2人の少年、レネとガストンと交流があり、兄ガストンは画家を目指していて仲良くしていたものの、弟レネからはゴッホは変人として見られ、いたずらを受けていたそうです。レネは事件後、拳銃をなくしたと言って使わなくなったことから、誤ってレネが発砲してしまったものをゴッホがかばったのではないかというお話があります。2000枚を超える絵を描いたゴッホですが、彼が生きている間に売れた絵はほとんどありませんでした。そのため生きていた時代で評価されなかった悲劇の天才と考えられることが多いようです。しかし若くして亡くなった彼がその生涯で絵を描いていた時間はたったの10年ほどでした。お金にできたものの中で最も有名なのは赤いぶどう畑という絵です。これは現在のお金の価値で40万円ほどでした。決して安くない金額で購入されています。また、ゴッホが絵を展覧会に出展するようになったのは晩年になってからであり、それを見た多くの著名人やマスコミからは才能を絶賛されています。そのため現在では生前のゴッホは不遇などではなく、ただ彼が死ぬのが早すぎただけだと解釈されています。お疲れ様でした。ゴッホについてはいろいろな話があり、少し長めの動画になってしまいました。最後までご視聴ありがとうございます。では、ゴッホの作品を見てお別れしましょう。ご視聴ありがとうございました。